危機管理意識のない人の共通点があったら教えてください。これはね、うん、平和だと思い込んでる人ですね。それだけですね。もう意識が何もない、自分が襲われるわけがない、自分の家に泥棒入るわけがない、戦争があるわけないとかね、そういうことを思ってる人が最も危機意識のない人です。あると思っていれば何かしなくちゃいけないなって、まずは意識を持つんですよね。意識を持つのが第一なんで、平和と思ったら持たないわけなんですよね。だから自分がもしかしたらやられるかもしれないと思わなくちゃいけない。ああ、思ってる方が管理は意識あるのかなと思いますね。こんばんは。いつも楽しく動画拝見させていただいています。今年、今年度の一般総候補生で合格いただきました。おー、おめでとうございます。心構え等ありましたらご教授ください。来年から頑張ります。心構え。はい、お二人。心構え。国民が一生懸命頑張ってくれるから訓練できるんで、うん、それだけ分かっていれば。あくなき追求していただければと思います。うん、いやお伝えしたいことはたくさんあるんですけど。言い出したら切れないよね。切りがなくなっちゃうんですよね。うん、まあ、うまく。なんか。なんすかね。そう、何を、どんな心構えをこうね、アドバイスしたらいいかな。どれを選んだらいいかなって迷うんですけど。じゃあ、まあ、どんな職種とか、どんな自衛官になりたい、どんな部隊行きたいとかでも違ってくると思うんですけど、私が考える自衛官の中の種類なんですけどね。戦闘員、公務員、スポーツマン、かな？三つに分けて。じゃあ、どれになりますかっていう話ね。で、やりたいことあると思うんですけど、プロフェッショナリズムのフィルターにかけて答えを出してください、そこから。これ戦闘員になるのかな？ただの公務員なのかな、スポーツマンなのかな。またそのフィルターで周りの人見ると、あ、この人はこれに該当するな、みたいなのがわかると思うんですよ。なんかそういう観察眼持ってやってみたらいいんじゃないでしょうか。あ、あと長瀬さんいつも言ってるあれ、本音も建前も両方やる。あ、まあ、2倍やって。2倍、ね。2倍よ。1日48時間あると思ってやんないと。そうそうそう。本音も通す。24時間を48時間。やりたいことできるようになりますもんね。みんながそうやって考えていくとだんだん本質だけになっていくんだけど、どうしても建前の人がいらっしゃるんですよ。で、そういう人がね、あの階級結構高かったりとかね、あの声がでかかったりするんですよ。で、そうだよねって言ってる人も意外とそうなんです。あれ、私もそうかもしれないし、うん、だからやっぱりね、律しながらちゃんとやんないといけないですよね、うん、お互いね。頑張ってください。2倍。あ、でも来年からか。悪いことしないようにそれまで本当ね。すごいやん。おお。新しい。新しい。